やってまいりました、おにぎり大食い対決。イエーイ。なんで帰った。今日はなんと30個のおにぎりで大食い対決ということで、はい、米は超得意だから俺は。俺も米めっちゃ得意なんだよ。俺もが、まあ好き嫌いの具とかあると思うんですけど、ない。俺ね、ツナマヨとあと明太子。人生損してんね。損してねえよ。俺そういうやつ一番嫌い。食べ物のごときでさ、人生損するわけないでしょ。お前何が嫌いだっけ。俺チーズ。人生損してるなお前。何も取れないか。いい勝負をしよう。いい勝負をしよう。いい勝負をしよう。アメリカンな。よし。ですね。いや。いただきまーす。いや。さあ一口目。何ですかそれは。ラケ。シャケ。ラケ。ラケ。ラケ。なんか今日のおにぎり美味しい。あれ。やっぱりお前らと組んだ人だからうまいんだよ。なるほど。ありがとう。今日はいい戦いしようぜ。最高だ。最高。最高。最高。気色でなんか。今日気心。我も一口。お。さあ一口目なんでしょうか。鮭多めなんかな。ラケ。あ、まだラケじゃねえ。ラケ。大輝一個完食。うん。うん。三個目完食。ペースがよろしい。二個目完食。お前豚かさては。うん。紅の豚の方がマシだわ。あ、今日阿波さん。すまんねえ日だぞ。やろう。うん。うん。やってんじゃねえよ。めっちゃフォローしてろそういう時。ダブルだけペース早くね、どうした。俺30秒おにぎりできるからさ、なんかおにぎりって早く食わなきゃなっていう意識がすごいんだよ。俺より遅いじゃん、そしたら。え、俺30秒おにぎりできないけど俺より遅い。これは大食い対決だからそんな速さが早くなくていいんです。あ、頑張ろうぜ。頑張ろうぜ。今日はな。なんなんそれ。それさっきからやってるけど全然受けてへんから。あのね、じゃあ違うんだよ。擦るような行動で。あのね、俺とターボって毎回大食いやってんじゃん、2人で。絆がやっぱりね、こう絆パラ、そう、パラメーターがもうだんだん上がってんだよね、絆メーターがな。バロメーターね、お前。そう、バロメーター。パラメーターって言ってたよ。どんだけ絆があるかと言いますと、よいしょ。え、ほらすごい。ちょっと待って、ほら来すぎちゃう。そんなとこ目いかんかった。まだ、そう来すぎやろ。はい、ここ終わり。はい、さあ昔 の、 あのドン・キホーテファミリーの、うん、あのドフラミンゴだ。コラソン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 ね。よく来たな。お前を老人形にしてやろうか。一番つまらない。やったー。一番つまらない。すごいのよ。大輝さん6完食、次7でございます。はい、6個目完食。はい、7個完食。さあ8個目に手伸ばせ。これ作戦があるから。お、このでっかい山は後で俺とターボで食うことにして、俺こっちから暇だからさ、二人回りで食おうよ。始まりました。まあ、暇を持て余すとやっぱ嫌なんだよ、暇。嫌だよね。まあやっぱおにぎりということで、もうめっちゃテンション張り切ってね、食べていきたいと思うんだけども。透明なお皿にあるおにぎり食べようかな。うん。ああ、ここらへんだ、ここらへんだ。ああ、届け、ああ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 、うわ、掴み方が、俺は握力が7億あるんだ。チェンジアップ。掴み方チェンジアップ。こいつはめっちゃワイルドに食ってやるぜ。ああ、うわあ、いやあ、じゃねえ、なんでブラッシュやってんの。やらせて。これ8個目。8個目。はい、8個完食。俺、浮かされた。だからいつもの俺パターンでしょ。だからいつもの俺でしょ。いつものお前になってる。お前さっきまでリードしてたけどもう抜かされてる。だいだいだいだ、展開なんだ。無理無理、俺今日は超いいわけするわ。どう、腹の分、分腹分分は2だな。おお。おー、なるほど。まあ10個は余裕で食える。さあ大輝さん、腹何分目ですか。これ初めてやりますわ。腹ルーレットって。うわ、来た。あ、新しいやつ来たよ。出た。テレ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 デン。迷っとる。迷っとるやない。走り出したけど迷いながら走るな。何でしょう。スジコの合唱は川の中
じゃあマジで喉におっさんの席でマジで喉に米がくっついてる。ふふ歌うのやめろや。9個完食ね。はい、9個完食。これもう9個目でしょ。って9個完食。はい、10個目。それは本当にやばい。ターボーがね、嫌いなおにぎりがもう混ざりました。春巻きの日じゃないんですよ、これ。よし、大輝9個完食。ラスト1個でも大台10個ですよ。すごいな、やっぱり。パープラリティ。誰が三河健一だよ。言ってねえよ。どこをどう見てお前のこと三河健一だと思ってる。三河健一の真似してよ。どうも、三河健一です。親呼びやで。三河健一です。勝手に入ってくれないと。10個完食。はい、10個完食。マジ。じゃあ、お茶のコップが欲しい。始まって以来の大役をお前に任せるとしよう。なになに。明太子以外を引き当てるんだ。あー、こっからね。明太子の名前以外を引き当てる。これだ。これは絶対明太子じゃない。明太子だった。大輝10個完食。俺はこの中で明太子ツナマヨじゃないのどれか一つ分かってるから、それを食うから。やばい、ライアーゲーム。お前の負けだ。これです。はい、昆布。あお前は一つミスを犯した。来た、秋山真一だ。秋山真一だ。あらかじめ食べる中でこいつはどこにどのおにぎりがあるかっていうのを把握していたんだ。そんなの、ノリに包まれてるんだから分からないじゃないか。だがこいつは全ての皿に手をつけている。お前は全ての皿に手をつけていない。この理由が分かるか。なんだってんだよ。そういうことだ。おい、カッコつかん。あ、じゃあお前の負けだ。それ言いたいだけだろ。お前の負けだ。ふたふたふたすんじゃねえよ、打ってほしいな。打ってやるよ。いった。勝ちで、俺の勝ちで。うわっ。やばいって。10個10個完食。12個目ふじこじゃー。おいちダメだ、明太子にエネルギー使いすぎた。おい、ターボ、お前がその12個目食ったら言おうとしてたことだったんだ。あ、食った。ここで俺の考えを一つ言わせていただこう。おい、その前に僕の名を名乗りたい。なんだ、誰。俺の名は大輝、探偵だ。この事件について詳しく考えさせていただいた。丁寧やな。このおにぎりバトル1個目から2桁いくまで、いろんな俺は種をまいている。この皿、実は俺が仕組んだ皿なんだ。何が施されてるってんだ、この皿に。俺は最初からお前の嫌いな具を知っていた。からし明太子とツナマヨネーズだ。何、こうもドンピシャで当ててくるのか。そしてここに盛るときにからし明太子とツナマヨをこの皿に移した。お前は今それでペースが落ちてお腹いっぱいになってるだろ。真実はただ一つ。ギブアップです、ギブアップです。やっとるやないか、お前。こんな長い時間使いやがって。長いね。長っ。でもまだ残ってるからね、いっぱいある。あと7個。多分まだいけんじゃないよ、これ。無理だね。即答。結構な米ですよ、これ。まあ、そうです。すごいよ、でも10はすごいよ。23個食った。まあ、あとは強兵とノリにあげるわ。はい、ありがとうございます。いただきます。はい、ということで今回の戦いもターボ勝利。強いって。いや、強い。ターボすごいなと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。次回の動画でお会いしましょう。バイバイバイニギリ。覚悟でぶかまれてる奴ら蹴飛ばして誰もが羨む。